元チャンネルをご視聴いただいてありがとうございます。元です。今回は以前制作した木材収納棚にパネル層を取り付けました。今回のパネル層は基本木製で全部製作して、以前制作したスライド丸のこ台の大きいバージョンというイメージになってます。直角度の調整とか何度か使っていく中でスライドのさせ方とか微調整の方法とか、さらに改良を加える可能性もあります。今回は試作第1号という感じですね。それでは制作動画スタートです。
いかがだったでしょうか。今回の制作は結構精度が必要な制作になるので、前回以上に細かいところを微調整していきました。次回の動画でどの辺をポイントにして制作したのかも解説したいと思います。これが正解ということではなく、まず試作第1号というイメージで見ていただければと思います。モットチャンネルではこのようなジグ制作や制作動画、初心者講座を配信しています。また、モッツ工房では家具や雑貨などの制作動画も配信しています。よろしかったらこちらもチェックしてみてください。それでは次回の動画でお会いしましょう。